はい、愛媛重版の田口です。今日は愛媛重版の小屋裏エアコン、冷房用のエアコンですね。その設置状況をご覧いただきたいと思います。このような形で市販のエアコンと謎のいろんなファンがございます。これでですね、家中を涼しく快適にする、この空間ですね、空調室でもあるんですけど、ぜひ詳しくは愛媛重版にお問い合わせください。お待ちしております。